その名はラムネ。パシャパシャとプールを泳ぐフェアリーペンギンのヒナは、今年4月、札幌たぬきーチの青青札幌で誕生しました。他のフェアリーペンギンは、青、空、アクアなど青を連想する愛称がついていますが、ヒナの愛称は応募総数5799件の中からラムネに決まりました。青い瓶に入った飲料水のラムネのように、 子どもから大人まで広く親しまれる存在になってほしいという願いが込められています他のペンギンと区別するためラムネには紫色のバンドが付けられています